ネルビオン川は、スペインバスク州を流れる河川。アラバ県とビスカヤ県を流れ、ビルバオ都市圏中心部を通って、大西洋、ビスケ湾のカンタブリア海に注ぐ。イバイサバル川との合流地点以北の最下流部は、ビルバオ河口と呼ばれる。古代から、スペイン内陸部のメセタとネルビオン川流域を結ぶ、オルドニアの道は、経済的な影響が大きかった。中世には、 ビスカヤ伯領とカスティーラ王国の自然的国境となり、入国税はネルビオン川付近で徴収された。何世紀もの間、ネルビオン川流域はビスカヤ伯領の重要な通信回廊だった。1870年にはビルバオからスペインの他地域に向かう鉄道がネルビオン川に沿って建設された。ビルバオは700年前に、小村としてネルビオン川沿岸に築かれ、 スペイン北岸で最も重要な港を持つ都市として活発な商業活動で発展した。都市域は下流のビスケ湾に向かって拡大を続け、ビルバオ港の活動は最下流部の1 5キロメートルの高校に依存していたが、技術者のエバリストチュルカは旧来の問題を解決する大型計画を立案した。ビルバオ都市圏は河川によって分断され、佐岸は工場群や その労働者の居住地区となり、右岸は工場経営者の居住地区となった。上流部にあるデリカ渓谷と滝カスティーリアイレオン州ブルゴス県とバスク州、アラバ県の境界付近に水源があり、南から北に流れる。アラバ県のデリカ渓谷では、落差300メートルの壮大な滝を形成し、ビスカヤ県に入って、オレドニアに至る。その後再び、アラバ県に入り、アムリオや、 ラウディオ、リョディオの街を流れる。再び、ビスカヤ県に入ると、ビルバオ都市圏を通って、大西洋、ビスケー湾のカンタブリア海に注ぐ。ビルバオ市街の河子には、ビルバオグッケンハイム美術館などがあり、河川に並行して、ビルバオトラムや、メトロビルバオなどが走っている。ビルバオ市街には、サンアントン郷、スビスリ橋、サルベ橋、ポルトゥガレテトケチョの間には、 世界遺産のビスカヤ橋がかかっており、いずれも観光名所となっている。潮の看板の影響は、海から15キロメートル遡ったビルバオ旧市街に達する。西側から流れ込む支流にカダグア川やガーリンド川、東側から流れ込む支流にアラティア川やイバイサバル川やアスア川がある。イバイサバル川もネルビオン川本流ともに重要な河川とされており、水系を総称して、 ネルビオンイバイサバル水系と呼ばれる。水系全体の流域面積は1900平方キロメートルであり、延長距離は72キロメートルである。ゴルベア山地から流れ出す支流のアルトゥベ川には、小百合の滝がある。ビルバオ河口ネルビオンイバイサバル川水系の川口部、イバイサバル川とネルビオン川の合流地点以北は、ビルバオ河口と呼ばれる。 河口はビルバオ市街地からビルバオ湾まで約 16km に及び河川から海への移行部分を形成している。ビルバオ河口にはビルバオ港があるが港湾当局は近年都市再生のためにビルバオに近い部分の河子の大改造計画を行った。この都市再生計画によってビルバオ港は河子からより海側のサントゥルツィア シエルベナなどの海岸線に移築された。ビルバオから、カリュブは、ビルバオ都市圏に含まれ、サガン地区とウガン地区に分けられる。産業活動が増大した100年間を経て、特にカリューブの 25km では、水中の酸素レベルが基準値を20%も下回った。河川の生態系は破壊され、世界で最も汚染された河川の一つであった。1990年に、 地元当局はこの状況を克服するための環境整備計画が開始され、川底の汚泥を浄化した上で自然環境に復帰させられた。この浄化計画には6億ユーロ以上が支出され、15年後には環境状態の一定の改善を得た。ネルビオン川は綺麗な川に変わり、現在では水生生物に満ちている。今日ではスペイン語のネルビオン川という名称が、 使用されているが、11世紀から20世紀までの資料によると、イバイサバル側とネルビオン側が合わさって、ビルバオ加工と呼ばれる、サイカリューブは伝統的に、イバイサバルと呼ばれた。地元ビルバオ出身の文学作家のミゲルデ・ウナムーノや、ビルバオ市長のハビエル・イバーラは、この河川をスペイン語のネルビオン側ではなく、バスク語のイバイサバルと呼んだ。ありがとうございます。